大ヒットドラマならいざ知らず平均視聴率が 5% にも満たない。勝負させてください。よもやの映画化と相成ったわけでございますけれども、入社したのは業界5位のネオフィール。そこにはおかしな社員がいっぱい。型破りな上司。おっちょこちょい作戦だ。残念な先輩。何でもします。はい。そして彼は同期入社の早川達夫、22歳っす。22歳。お前コピー機に何した。紙詰まりそのまま放置しただろ。そんなことぐらいで。新商品の企画を1週間以内に持ってこい。うちビール会社だよな。ええ、そうです。舐めてんのかこの野郎。次。セクシービールがいいと思います。常識的に考えてセクシーはないでしょ。それはあるな。なんだこの会社。日本一お騒がせな社員たちによる前代未聞の逆転劇。ジャパンジャパンジャパン。お前はどうする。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 僕はサラリーマンネオ劇場版。頑張らなくて。しかし本当に映画になるとはね。こういうの無謀って言うんでしょうね。